ス高田優也選手、日本大学バイツルのキャプテンを務めております選手、大学4年生、初日のバーバイス競技では 42.5 点の減点で初日がまずトップ。しかし昨日のクロスカントリー競技ではタイム減点の 6.4 点、2日間のトータル減点で 48.9 点をもちまして、この最終種目の障害決定に挑んでおります選手。第4障害をクリアしまして、向こう正面にあります第5障害、この高田選手は高校時代は北海道で生活しておりました。すごい。走行タイムが6